下流う岸より望む沼本ダムの様子沼本ダムは、神奈川県相模原市緑区の相模川に建設されたダム。堤高34.5メートルの重力式コンクリートダムで、神奈川県の相模川下水統制事業により建設された多目的ダムである。ダム湖の名称は沼本調整地。下流に建設された上山ダムのダム湖である。 津久井湖の満水時には半分以上水没するが、ダムとしての機能は維持されている。ここで取水された水は、津久井分水地、相模原沈殿地、河合節合意を経て、西田二条水場へ送られている。京浜工業地帯における工業生産増加や、県内の人口増加による水道、工業用水及び電力の需要増加等に対応するため、 相模川下水統制事業が1938年に神奈川県議会で議決され、1940年より事業が開始された。本事業に伴い、相模ダム併設の発電所で発電に利用された水を水道用水として供給し、下流の河川に安定した流量を放流することを目的として、沼本ダムが建設され、1943年に完成した。 救い分数チダムサイトは立ち入り禁止となっている。ありがとうございます。